はい、皆さんこんにちは。レクチャーの加藤健です。今回はですね、試写会長杯の方でですね、試合の方を今回3試合ほど挙げさせていただいたんですけども、撮影等々にご協力いただいた、皆様、そして、会長杯を運営してくださった、試写会長、そして、運営員の方々、そしてですね、コメントをたくさんくださった皆さん、本当にありがとうございました。でですね、今回は、会長杯の方で自分が聞いたサーブっていうのを少し解説しようかなと思いまして、この動画を撮っております。それが巻き込みサーブですね。巻き込みサーブのナックルロングと上回転と下回転です。この3種類について、解説をしていきたいと思います。それでは行ってみよう。リンクチャンネル。はい、それでは早速解説していきたいと思います。まずラケット目ですね、の方は自分の方にまず向けます。そしてさらに少し平行、ライト平行まではいかないんですけども、少し目を上に自分の方に向けてから、ちょっと上に向ける感じですね、に向けます。そこから少しだけ、ラケット目を少し斜め前に向ける、なので普通の巻き込みサーブ、すごい面が立ったりとか前の方に向いているではなくて、むしろ自分の方に向いているっていうのが、結構大事になってきます。なぜかというと、この面で出すことによってパッと見、下回転サーブを出されているように、見えやすいっていうのがあるのが一つと、まずここの面からロングサーブが飛んでくるっていうことが、あまり想像しにくいんですよね。ロングサーブってこうぶつけないといけないので、こう立てた方が出しやすいけれども、この角度でもロングサーブが出せます。はい、まず、一番簡単なのが、横上回転になります。これが結構自分がサービスを出して相手がつっついてくれて浮かしてくれるサーブになります。原理はすごい簡単です。以前横山コーチなど、結構いろんな方に、巻き込みサーブを出していただいて、解説を教えていただいたんですけども、原理としては一緒です。まあ上回転っていうのはラケット面が、まあ、いくら上に向いていようと、上からボールが落ちてると、上からボールが落ちてきた際ですね、当てるだけでボールは前進していきます。こういう何も触ってないです。動かしてもないけど上回転はかかります。でそこの状態に、その上回転、この状態に横回転をちょっと加えてあげる。これだけで、横上回転、逆横上になります。なのでトスを上げると同時に、このラケット面のまんま後ろ、真後ろに肘を引いてまっすぐ、ほぼまっすぐ、まあ、少し斜め前に入ってもいいですね。まっすぐ入ります。もうこれだけです。すごいシンプル。これだけで、横上回転になります。で、これにプラス分かりづらくするために、ちょっと、体を下に沈めてあげることによって、面から下にこう切ってるように見えるんですね。そうするとこう下回転を切ってるように見えるので、横上回転でも、下回転に見えてつっついてくれることが多くなります。っていうのと、もう一つ、沈みながら出すことによって、以前加藤健成長期の方で、サーブが安定しないっていう、動画を出したと思うんですけども、その際に横山コーチも言っていた、少し地面に床にこう吸収してあげることによって、面が浮かった状態で上回転を出しても、もう少し低い弾道で上回転が飛んでてくれるので、まあ、強いフリックだったりとかをされにくいっていうのがあります。でこれが横上回転ですね。すごい簡単です。少し引いて斜めます。これだけ。まあ、さっきも言ったんですけども、少し、体重移動は少し後ろから前になるんですが、その時に少し、右足から左足に体重を乗せる際に、左足で少し地面、床に対してこうクッションを使ってあげるイメージですね。で出してあげてください。これ横上です。はい、これがまず横上回転。次に
横下回転です、横下回転はこれが一番ちょっと難しいので、自分もちょっと今調整段階で、正直確実にすごいしめちゃくちゃ下回転がかかっているかと言われると、そうではない、どちらかというと先日、ゆうじくんに解説をしていただいた、少しナックル気味の横下というかに近いです。どう出すかっていうと、ラケットの少し先端部分ですね、左斜め上からボールを少し入れてあげて、この斜め上のところで少し当ててあげます。これで横下回転になります、はい、ここのなので薄く厚く当ててしまうと上回転横回転とかが強くなってしまうので、下回転を出しているつもりでも切れてないことが多くあります。なのでもう本当にラケットの先端から真ん中よりちょっと手前ぐらいにかけての瞬間的に当ててあげる、薄くスイングを速いスイングで薄く当ててあげるっていうのがすごい大切になります。ただしスイングは全く一緒です。上回転を出すときと下回転を出すときっていうのはスイングは一緒、ラケットの体重移動、後ろに体重を乗せると同時にバックスイングを引いて、斜め前に向かいに、はい、なのでトスは自分の方に、これそうですね、上回転も全部そうなんですけど、自分の方に、投げないようにしてください。そうすると詰まってしまうので、これは自分の手元で打つサーブではなくてボールを向かいに行く巻き込みサーブになります。バックスイングを取って少しラケットの先端部分に当てて、この一瞬前から後ろに行く力を使ってあげると、横下回転になります、はい、でこれに関してはすごい練習をした方がいいです。ここの正面で薄く捉える感覚っていうのは結構難しいので、自分が出せてるつもりでも出せてないことが結構多いと思います。なので練習相手の方とかに、レシーブをしてもらって、もうちょっと角度、大体当たってちょっとすぐ飛ばしてしまうことが多くて、どうしても上回転になりやすいので、しっかり前から後ろの表面で擦るっていう感覚を最初にちょっと身につけていただければなと思います、はい、なのでこれ、正直分かっている人には払われやすいです。なので基本的にはまっすぐ上回転だと思ったら落ちる、だからつっついたらちょっと浮くぐらいですね、つっついてちょっとふわっと浮いて帰ってくるぐらいです。だから基本的にはなので下回転だと思って待ってると、払われた時に対応できないので、基本的には上回転、払われることを前提に3球目は待っていてください、はい、どちらかというと、サービスエース、上回転の中にちょっと下回転を混ぜて払わせて落とさせるための下回転なので、角度がうまく合えば、綺麗に払われることはあります。すごい下回転ではないので、そこだけ注意をしてください、はい、品揃え豊富で激安格安の卓球通販サイトといえば卓通、はい、で最後にナックルロングサーブですね、これ会長杯の3試合とも結構効きました、他の試合いろんな方とも試合させていただいたんですけども結構効きました、どういうサーブかっていうと、まあ普通にこう滑ってくるような球足の速いナックルロングになるんですけども、まあ、基本的にはまずさっきも言った通り面がちょっと斜め上を向いているので、ロングサーブが来るっていうのが分かりづらい、はい、で基本的には勝負どころで使ってあげてください。8オールだったりとか9オールだったりとか、ここ1本欲しいっていう時に使ってあげるサーブになります。でこのサーブ、これはスイングがどうしても変わります。なぜかというとどうしてもロングサーブなので叩きつけないといけないんですね。なのでバックス面を最初の角度は全く一緒で、バックスイングを引く時に少し面を立ててください。若干です、台より平行よりちょっと斜めが最初の下と上だったんですけども、それより若干引く時に少しだけ面を立てます。でその立てて、イメージとしてはラケットのこの下部分、左下部分ですねに当てにいくイメージ、
で、なのでちょっと当てるところを遅らせます。遅らせてから少し引いて斜め下に叩きつける。で、もちろんロングサーブなので、第1バウンドはできるだけこの手前の白線の上で、当てる場所もできるだけ低いところで当ててあげてください。で、イメージとしてはスイングし終わった時ですね、斜め下に振るんですけども、振ってちょっと止めてあげるとすぐパッて離れてくれるので、低いロングサーブ、ラックルロングサーブが、出てくれるようになります。ただこのサーブ緊張すればするほど力が入るので、こう中途半端な長さになってしまったり球足が遅くなったりしやすいので、できるだけ力を抜いてあげて早くスイングをしてあげることを意識してあげてください。はい、基本的には、バック側に集まりやすいので、回り込んで3球目を狙いに行くっていうのが大前提です。サーブで点数を取れたらいいぐらいですね。まあ、取りに行くんですけども、基本的には回り込んだ3球目ありきのサーブになります。はい、もう一回最初から出していきたいと思います。まず横を上回転、メインの角度は自分の方に少し向けた状態で倒す。でそれより少しだけ斜め上を向ける。バックスイングを後ろに、トス上げると同時に後ろに引いて、そのままただ当ててあげるだけ、少し斜め前に下ろす。でその時に、これ全てのサーブ共通なんですけども、少し下に体重を吸収してあげる。横上、横下回転ですね。横下回転はラケットのセンター部分で、少し斜め、バックスイング上回転の時と同様に引いて、少しセンター部分で薄く速く当ててあげる。最後はナックルロングですね。ナックルロングは角度は一緒、最初は一緒ですね。でバックスイングを引くときに、ほんの少しだけちょっと手首をグリッとひねってあげて面を立てる、ほんの少しですね、面を立ててラケットの下部分、まあ、イメージとしては手前部分に当てるような意識で、斜め上から斜め下に少しだけ叩きつけてあげる。でスイング終わった瞬間にすぐピッてこう止めてあげるような意識ですね。はい、なので、このロングサーブに、ショートサーブのスイングを寄せてあげると、より効果的です。なので上回転も下回転もちょっとで止めてあげると、ロングになった時にこう分かりづらくなるので、ぜひ、この3種類のサーブをですね使って、基本的にはミドルからバックサイドにレシーブが返ってきやすいサーブなので、バックハンドだったり回り込んで3球目を狙っていってみてください。